はい、どうも皆さんやってまいりました、モリチンです。今回も MHFZ の動画撮っていこうと思います。さあ今回はですね、こちらの天稲神のライトボウガン、僕もねなんとか最終強化作ることができたのでね、こちらの性能とか素材とか見つつ試し打ちでもしてこようかななんていうふうに思います。性能としてはこちらでございます、攻撃力726、リロード普通、反動小ということで、ちょっと今僕はねサイレンサーのバレルをつけてるんですけれども、スキルは拡張でこれはいいなぁと、ノバイラと比べるとこうなんだけど、僕の最強のシジロを入れるとこんな感じになりますんでね。はい、でやっぱこれ見るとやっぱノバより強いんだよなぁっていうふうにも思いますし、まあ、ただノバはスキルまあ1個入れられるのと、まあ因果ね自由に入れられるっていうところでね、ちょっとまあ差別化されてるんですけれども、今回のこちらはですね、こちらの稲神のねライトボウガンは普通に貫通3も貫通2も打てるので、まあ十分じゃないかなって。普通この辺しか打たないんで、これ十分だよねっていうことで、とてもいいなと。うん、今回まあライトボウガンをした理由は、まあ一応これなんですけれども、でそしてね、この反動小っていうところ、この反動小っていうのが、こちらこれ進化ライトなんですけども、ちょっと98のまんままだ全然ラビってないからあれなんだけど、反動小ってことはね、貫通3とかを打つんであれば、貫通3までを打つんであれば、反動軽減がいらないということで、いやもうね、反動軽減がスキルから抜けるってなると、そのスキル枠のところに何か別のスキルを入れることができるってことでね、いやちょっといいですよ、いいですよこれは。うん、他の店員のライトがどうか知らんけどこれはねいいですよ。ただちょっとリロードが普通なので、まあちょっと一応装着2までね今回の装備はやってるんですけれども、まあちょっとそこまではやんなきゃいけないけど、まあまあまあそれくらいはね、まあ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 やってあげればいいんじゃないかなっていうことで、素材の方がですね、はい、まず、生産段階の素材がこちらで、次が、こちらですね。はい、そして次がこちらと、そしてゴーナンチャラ剣ですね。でそれで最後はこれと、はい、竹の殻が30ですね。でいつも通りですね、で竹の子わかんない、これが5個に、まあいつもの尻尾が発達部位が5個っていうことで、まあまあまあいつも通りかなというふうに思うんですけれども、まあまあまあ本当にね、いろいろね、まあ、悩んだ方いる方かなって思うんですよ。今回まあこれ作ればイベ玉の素材ね、1個分もらえますから、まあ迷ったかなと思うんですけども、一応まあライトボウガンこんな感じということでね、早速ね試し打ちしていきたいかなと思うんですけれども、今回は装備としてはこんな感じのを作ってみました。反動軽減はまあ抜いてということで、天雷強化2をねちょっとね入れてみました。まあ前そのまあ ライトボウガン天雷強化2入れるみたいなのはあったと思うんですけれども、そこにまああれがまあ入らないっていうことで、そのなんだこうスキルが入らない、幕なしが来たことによってもうスキル入んねえよみたいなね感じでちょっとあったんですけれども、これでまあ天雷強化2が入れられたってことでちょっと嬉しいなということで、まあちょっと花粉はね普通にやってて、ちょっと僕今祭り玉が足りなくて花粉なしのが組めなかったんですけども、まあそんなわけでね、ちょっと試し切りじゃね、試し打ちしてこようかなって思います。はい、まあ大体これですよ、僕といえばこれかな、試し打ちは。よいしょ、なんか音かっこいい、パシュンパシュンパシュンっていう、何こんな音あったの、知らなかった、マジか、こんな音なんのか、やめて、大丈夫、そのまま、オッケー、はい、ということでね、銀レースなんですけども、まあ、試し打ちになるかどうかちょっと微妙だけどね、もう、こいつ、やっぱりその、今のもう、ハンターの火力で言うと、ちょっと、試し打ちとしてはどうなのかなって思ったんですが、まあ、わかりやすいかなということで、こんな感じで倒せますよと。いうことでね、攻撃力としては3238、まあ、この装備だと3238ということで、装備の方は、まあ、またブログの方に貼っておこうかなと思うんですけれども、今回のまあ稲神の武器、まあ、どれ作るかってすごい皆さん悩んだと思うんですよ。まあ、僕はライトボウガン作ったんですけども、他にもまあタチ作ったよって方、まあ、見た目がかっこいいっていう理由でね、いうのも見たんですけれども、あと他にね、まあ、僕的にはまあランスでがね、長い空上げで、まあ、スキルは拡張なんで、カメランス、まあ、反射ランスの装備でもあれはなかなかいいのかなって思うので、うん、まあ消費特攻入れるのにも多分耐えうるかなって、あの空上げの長さだったら多分耐えうるかなって思うので、まあそれもいいのかなっていうことで、まあ大体その3つの中のどれか、まあ、あとヘビーとかも、選択肢に入る人は入るのかなってなわけでね、まあ、とりあえずライトボウガンはこんな感じということで、性能とか、まあ、あと素材とかはこんな感じだったよってことで、今回はこんな感じでご視聴ありがとうございました。YouTube のチャンネル登録、それから Twitter のフォロー等々待ってますので、よろしくお願いします。グッドボタンもよろしく。それでは次の動画でお会いしましょう。グッドバイバイ。